感じよ。あそこ。危ねえ危ねえよ。私たちの学校でしょ。星泉さんですね。さよならは別れの言葉じゃなくて、再び会うまでの遠い約束。初めての口づけを中年のおじんにあげてしまいました。私、愚かな女になりそうです。丸。